命の使いどころ見誤りはしないよ。んじゃ一つやるとしますか。片倉の旦那。ああしくじるなよサルトビ。ただそれだけの事実が嬉しくてたまらないのです。忠臣冥利か。その喜びをそいつらと分かち合おうとは思わなかったのか。なんですって。信頼関係だね。黙りなさい。てめえは確かに忠臣だった。だが仲間と呼べる奴はいなかった。そういうことなのだろう。仲間ですか。勝家に彼らに情を向けていれば何か変わったのでしょうか。それが分かるのはよくて来世だろうな。勝家あなたはこうならぬようせいぜいお気をつけなさい。まあすでに手遅れでしょうがね。
坊さん、次こそは、次こそは必ず誠の人に信長公一足先にお待ちを。どこどこまでも使えぬ花よ。姫たち花。やれやれ。容赦ないね。本当。ああ。まったくだ。ああ！柴田に明智に偽りの鬼振り回された奴らが哀れでならねえな。何？おい！民を苦しめ進化を潰す。てめえは所詮そんな男だ。見ろ。てめえの仲間などもはやどこにもいやしねえ。ま、報いってやつだろうね。うちの大将の爪の赤煎じて飲んでみたらどう。サルトビ。